須田の弟でアーティスト「こっちのケント」が4日放送のフジテレビ系音楽の祭典「2024FNS 歌謡祭」に出演サンリオキャラクターとの貴重なギリギリダンスコラボを披露した動画「こっちのケント」「菅田将暉の弟」としての苦悩を告白19時代に登場した「こっちのケント」はヒット曲 はい、喜んでをハローキティやマイメロディーらサンリオ人気キャラとのコラボで披露今年の活躍について MC の相葉雅紀から問われると毎回贅沢を味わわせていただいていますと恐縮兄の菅田将暉が過去に歌謡祭に出演していたことから何かアドバイスはありましたかとの問われると兄も経験したことのないような状況なので聞かないでおきましたとサンリオキャラとのコラボについて笑顔を見せた 曲中ではギリギリダンスのほか、キティ自らマイクを持って歌唱する場面もあり、SNS 上では、サンリオのギリギリダンス可愛すぎる、アイク踊ってる姿を見れて幸せ、残業の疲れが飛んでったとの反響が寄せられた。